皆さん、こんにちは。タクル長崎、タクルンです。さあ、今回ですね、またまた、リスナーさんのリクエストでね、ある場所に来ておりますけども、旧丸尾中学校のあたりから現在の丸尾中学校まで当時の通学路、見たいということです。でね、今のその長崎市丸尾中学校ができた時にはもうめちゃくちゃピカピカだったと。でその通学路をね、この、旧丸尾中学校から、そうそう、今の丸尾中学校の方に行く通学路はね、めちゃくちゃ、坂道が、急勾配できつい思い出があったそうなんですよ。でね、いろいろとね、当時の、ことをですね、メールをいただきまして、まあ文章ですけどもね、まあいろんなこと書いてありました。まあグラウンドの方には岩とか石がコロコロしてたんだよとかね、卒業以来一度も中学校には行ってないんですよということで、もうぜひともね、その長崎ならではの坂道の通学路をもう一度見たいということです。では、行きましょうか。多分きつい撮影になるんじゃないかなと思います。で、旧丸尾中学校というのが、長崎市の、丸尾公園。が、旧丸尾中学校の跡地だそうなんですよ。さあ中に入ってみましょう。広さはねどれぐらいかな、まあまあ広く見えてそう広くないという中途半端な感じなんですけど、バックにはね今稲佐山が映っておりますけどもね、ここに旧丸尾中学校があったんですね。間違いないですかね。リクエストをいただきました丸々リスナーさん、ここで良かったんでしょうか。安全安心爽やかさこルンルンタクルンタクルン美味しい安全タクシごめんなさい、ちょっと教えてほしいんですけども、丸尾中学校に行く通学路ってここからだったらどこを通っていけばいいですか。そこの、階段があるんですよ。ああ、そこですね。で、神社の鳥居の方を、こう登ったら、途中の。烏岩神社っていうところを作ったかな。じゃあ、こっち側となったらば、通学路あるかな。こっちは、MK ビルかなんかの隣かなんかをこう登っていくとか。いっぱい階段があるんですよ。坂の方登って。で、そこ登ったら。そこも烏岩神社に着くとかな。いや、そこは朝日町に。朝日町について。そっから、じゃあ、烏岩神社着くんだったらそっち側を通っていった方が。はい、あ、ほんと。じゃあ、この二つしか今、ないっていうか、中学路は。いや、なんか、細い道が何個かあるんです。何個でもあると。ごめんね、ありがとうね。ありがとうございます。よいしょ。今ですね、リスナーさんの教えてもらった、通学路を探しにね、一応リスナーさんの、リスナーさんからいただいた地図をね、頼ってきてるんですけども、さっきのね、学生さんが言うには、多分この道だろうと思います。この道をまっすぐ行ったらば、烏岩神社には着かないと。朝日小学校の方に行くということなんで、で、リスナーさんが書いてあるのが一応烏岩神社、の前を通っていたような気がしますと書いてあったもんですから違うんじゃないかなと思ってます。逆方向にちょっと行ってみようかなと思いますけど、もしそれで当たってなかったらすいません。さて、当時のね、通学路を探してみようという企画になってしまいましたが、まあ、とりあえずね、烏岩神社を通っていくということですから、その道を通っていきます。当たりかどうかわからんけどもね。あったあった鳥。あった。
あ、こんにちは。ごめんなさい。ちょっと伺っていいですか。昔、そこにですね、丸尾中学校があったということで聞いたんですが、その当時に新しい丸尾中学校ができたときによく行く通学路というのはどこだったかなと思ってですね。一応ですね、はい、そうでしょ。で、自分がちょっと YouTube で動画撮ってるんですが、リスナーさんが、ですね、当時、ここに昔の丸尾中学校があった時に通ってて、で、新しく丸尾中学校ができた時に、向こうに、移転して行ったと。で、その時の当時の通学路を見たいということで、はい。で、その人のメールを見たらば、一応カラス岩神社前は通っていたような気がしますと、かなり曖昧ということで。カラス岩神社をね、はい、上がっていったら、はい、ずっとこっちはカラス岩神社があるんですけどね、はい、もうこっちに坂と階段が、そこの細い道をずっと歩けば、もう、中学行くんです。なるほどですね。はい、ありがとう。ですからね、そしたらじゃあ、こうやっていっぱい家があるんですけども、この階段をずっと登っていきましたら、烏岩神社を通って、丸尾中学校に行けるということですかね。そうですね。この通りをまっすぐ上まで行ってますから、はい、横からこの赤い鳥居が見えてると思うんです。はい、さてですね、先ほど優しいお母さんにね、ちょっと聞いたんですけど、道の方ですね、なんとこの階段を登っていくそうです。リスナーさん。リクエストいただいたリスナーさん、ここにね、烏岩神社という鳥居があるんですけどもね、ここを通っていけば、烏岩神社を通って、今の丸尾中学校に行けるそうなんですが、めっちゃきつそう。さあ、せっかくですから行ってみましょうか。これね、どれだけきつい階段かって、ちょっとアングルをね、下に変えますよ、ほら。よいしょ。見えるかな？どれだけ俺が苦労してから登っていってるっていうのが、ね。よいしょ。さあ、ちょっとアングルを変えます。おいしょ。はい。じゃあ上がっていきましょう。はあ、もうね、本当長崎に住んでて初めてばっかりですよ。郵便美容室とか、記憶ないでしょうか、リスナーさん。さて、ここを上がっていくんかな。なんだこれ。何かがありますけど。なんだろう。さあ、ね、もうだらだら動画撮るのもね、あれですから、皆さんに元気を送ります。さあ、恒例になりました。全力ダッシュ長崎。この階段を一気に上がってみようと思います。いきますよ。用意。おりゃ。よいしょ。よいしょ。こんにちは。よいしょ。うわ。すごい。カメラの位置もちょっと曲がっちゃったよ。うへぇ。おれ。よいしょ。ね、もうまだ階段。うわ。すごい。いや。よし、休憩。ちょっとね、周り右しよう。よいしょ。これね、リクエストいただいたリスナーさんが、毎日中学生の時に通ってて、きつかーってね、言いよったという気持ちはね、わかりますよ。きつか、本当にきつかわ。よいしょ、行こう。ねえ、この辺りにリスナーさんの同級生がいたら、
いて会えたら嬉しいんですけどね。見てください、この風景。ね、山の斜面に家。家、家、家。暑い。さて、原水は神社に行きます、着きますよ。原水は神社。よし。よっこいしょ。よっこいしょ。ああ。上がってみようか、せっかく。さんがね、これ見てくれてね、ここここってこの通学路やったって言ってくれるのを楽しみしてますが、違うって言われたらどうしよう。中学校の校舎です。ほら着いた着いた着いた。で、こっちがグランドです。草がボーボー生えてますけどね、昔は綺麗な綺麗な立派な校舎だったんでしょうね。リスナーさん、いい思い出になったでしょうか。
さて、今ですね、朝日小学校を降りてきましたらば、なんと、墓地を見つけちゃいまして、で、ちょっと嬉しい気分でいるんですけども、はい。でね、リスナーさんのリクエストなんですけども、お墓参りしたいということなんですけども、平戸小屋町にあるんですが、ちょっとね、自分理解しにくい部分が、まあ、あったんですけども、石段上がって右側の白い壁で3段くらいの段に鉄扉、出入りはできます。塀の中は奥に親戚の何々線、これ言っていいんでしょうかね。藤本家の墓石で手前に小さく古い墓石が3個母方の墓石です。一家で楽しみにしてますからできる範囲でお願いします。ということで、まずね、この石段っていうのがね、ここにあるんですよ。見えますかね？石段。で、そして、ちょっとね、カメラを固定しながら行きますね。ちょっとね、行きます。よいしょ。よいしょ。よっこいしょ。はい。この正面が、この鉄扉。見えるかな？ね。で、間違ったごめんなさい。はい。ドーン。藤本家と書いてあるんですよ。見えますかね？さあ、正面のね、下がね、まあもちろんここもそうですが、平戸小屋町になります。で、正面の下の方からずーっと階段を、石段を上がってくるんですよね。で、ぐるっと朝日小学校、稲瀬山の方向を向きまして、で、ずーっと歩いていってね、この、メールによりましたらば、白い塀です。白い塀。右側に白い塀。その白い塀がこれなんですよ。ちょっとね、手ぶれが、ひどくなっていきませんので、そーっといきます。これちょっと映していいかな。うん、はい。こちらにね、藤本家と書いてあります。で、塀の中は奥に親戚の藤本家の墓石で手前に小さく古い墓石が3個母方の墓石ですと書いてますんで、これが奥に行けなかったもんで、ね、ちょっと、こう、リスナーの皆さん、まあ、ほんの少し理解してくださいね。この細い道を通ります。そしてね、メールに書いてあった、これ。三段くらいの段に鉄扉ということで、この三段くらいの、四段あるんですけどね、これを下っていって、細い道を行ったらね、なんと、鉄扉。そしてね、見てください。まあ、一応三つじゃないんですけどね、藤本家って書いてある墓石が、ちょうど先ほどの白い、塀があったあの墓石では、この、墓石なんですよ。この裏側にこの二つがあるんですよ。ここで正解だったでしょうか、リスナーさん。まあ、ちょっと入りますね。よいしょ。あのですね、ここですね、ちょっと紐がかかってたんですよ、ほら。いるかな？ということなんで、ここからでよろしいでしょうか。合ってたらいいんやけどな、正解だったら。本当に嬉しいんやけど。ちょっとアップします。さて、正解だったらいいけどな。ここのお墓だと信じております。
さて、平戸小山町のね、下の方にね、降りてきましたけども、車通りですね。で、おそらく入り口はこっからでよろしかったんでしょうか。まあね、本当はね、下から下、上がっていけばよかったんですけど、たまたまね、旭小学校から下りましたら、ポーチを見つけました。